全くインスタからの集客っていうのが今までなかったんですね。今回集中して講座で学んでから3ヶ月で300万っていうのを達成しました。皆さんこんにちは。北野さんこんにちは。よろしくお願いします。はい、お願いいたします。今回はですね、先生術をされている溝口さんが入学3ヶ月で月商300万を達成したインスタ集客の秘訣というテーマについていろいろ秘訣を聞いていきたいと思うんですが、本日はよろしくお願いいたします。お願いします。溝口聡子さんということで、現在の活動内容を教えていただけますでしょうか。主にですね、先生術講座と自分ビジネスをされる方のブランディングというかプロデュースをしています。プロデュースもされていらっしゃるということですね、はい、弊社入学の決め手とかきっかけがあればもし教えていただければと思うんですが、再現性の高さと、もともと私アメブロをやっていて、そこからの集客が主だったんですけれども、インスタって自己流でずっとやってきて全く知識がなかったんですね。なのでいつも北野さんのインスタを見させていただいて学んでたんですけど、はい、すごいなと思って入学させていただきました。集客面で困っていたというか壁を感じていてっていうところが大きかった。アメブロからだとちょっと限界を感じ始めていて、少しずつ集客難しいなっていうふうに感じていたんですけど、それでインスタをちゃんと学ぼうと思って入学しました。ありがとうございます。ご入学前の状況ってところも聞いていきたいと思うんですけども、ご入学前の話とちょっとかぶるとは思うんですが、集客面とかってどんな感じでしたか。売上面とか。そうですね、もともと月商100万円とか達成していたことはあったんですけれども、去年の末ぐらいから落ちてきたりとか、どうやってやっていこうっていう迷う時期がありまして、インスタちゃんと学ぼうと思って今回入学させていただいた感じです。ではご入学後の変化っていうところで、具体的な集客面であったりとか売上っていうところもね、ちょっとお伺いできたと思うんですが、入学後はどんな感じでしょうか。全くインスタからの集客っていうのが今までなかったんですね。去年からどういうふうにやっていこうかっていうのをすごい迷っていて、7桁達成する時もあればないっていう時もあって、安定感がなかったんですけど、今回集中して講座で学んでから3ヶ月で300万っていうのを達成しました。月商300万っていうことなんで、実質過去の最高月100万という売上って大体3倍ぐらい。そうですね、はい。秘訣っていうところもね、実際溝口さんのインスタを共有させていただきながらですね、いろいろ聞いていけたらと思うんですけども、今皆さんの画面にはこちらね、さとこさんね、インスタ見えてると思うんですけども、現在フォロワー数3700人ということで、星読みで才能爆上げ、金脈開花で星の魔法で望む世界へワープしようっていうコンセプトで発信されていて、主にはパートナーシップとかお金とかを引き寄せていくっていうねコンセプトで活動されているということなんですけども、実際日々の投稿であったりとかライブとかもしくはリールとかでストーリーズもそうですね、意識するポイントとかがねあれば教えていただけますでしょうか。ストーリーは毎日上げるようにして、そこから動線をしっかり作ってで集客するっていうことを意識しました。自分の日常生活だったりとか、どういうことをやってるっていうことをつなげて表現するっていうことをやってます。結構ハイライトとかもね充実していて、ハイライトは基本的にプライベートとかね人柄が伝わるような発信をメインでされていて、よくストーリーズはプライベートとかをチラ見せしていく、もちろん教育的な要素もありますけど、投稿は拡大情報っていう形で自分の人柄を見せてファン化していくっていうところがインスタグラムってより強いのかなっていうところはありますが、あと今回月300万達成する上で一番大きかったことって、インスタグラム、そしてインスタから LINE の構築、そして LINE から販売っていう流れがあると思うんですけど、どのあたりが一番の成功の要因だったと思われますか。動線をしっかりしたところがすごく大きかったと思って、最初に北野さんとお話しさせていただいた時に自分のコンセプトっていうのをすごい考えたんですね。インスタの上のところに自己紹介すると思うんですけど、自分が何ができるのかなとか、どういう風に見せたらいいのかなっていうのをすごい考えて、そこのコンセプトを結構明確にしたことが大きかったのと、教育動画っていうのをちゃんと作るようにっていうのを教わって、YouTube での教育動画を作ったっていうのも結構大きかったと思います。大体15分から20分ぐらいの、弊社学科でいうとプチローンチ動画って言ったりもするんですけども、いわゆる LINE 登録されてからその動画を見てもらうことで、溝口さんの商品であったり人柄活動内容牽制っていうのがしっかりと伝わって、それが伝わった上で実際個別相談に来ていただく流れを作るためにね、このローンチ動画っていうのは結構皆さん受講生さんに撮っていただいてるんですけども、はい、それもすごい効果があったと。あ、そうですね、それを事前に公式 LINE で流すっていうことをして、そこから販売に入るっていう流れをしっかり作りました。素晴らしいですね。ちなみに今販売の動線としては、インスタグラムから LINE で、 LINE から個別相談もしくはセミナーみたいな感じでしょうか。そうですね、インスタから公式 LINE 登録していただくのと、ランニングページをしっかり作るようにっていうことを教わってすぐ作って、そこでも結構大きかったなっていうふうに思います。 LP からセミナーに申し込んでいただく流れという。そうですね、 LP と両方ですね、いろんな動線を作りました。よくあるのが、例えば僕もアメブロとかもやっていれば TikTok とかインスタ以外もいろいろやってるんですけど、アメブロからも LP でセミナーに誘導する流れ
ルを作ったり LINE のリッチメニューからもセミナー登録とか、もしくは LINE から自動でセミナーの申し込みフォームが届いたりとか、もしくはライブから直接セミナー誘導したりとかね、僕もいろいろな動線を使っているんですけども、水越さんもされているようないわゆるセミナーとか個別相談の動線っていうのが多くの人って1箇所しかなかったりとか、接点が少なすぎるとね網目が引っかからないっていうのと一緒で、できるだけ接点を多くして、できるだけ個別相談とかセミナーにつながるような回数っていうの多くなるような動線を作っていくと、だいぶねコンバージョン数も上がっていくかなと思いますね。この講座ですごく良かったのは、インスタだけじゃなくて他の媒体を使うやり方もすごく教えていただいて、言われたらすぐ試すっていうことをやっていたんですけど、それがすごく大きかったかなっていうふうに思います。ありがとうございます。ということで溝口さんもねすごく行動が早いのでね、学ばれたらどんどん実践をされていった形だと思うんですけども、ちなみに今回月商300万という売上を達成された中で、平均単価ってだいたいざっくりどれぐらいの単価になりますでしょうか。低単価と高単価の商品2つ持ってるんですけれども、高単価に関しては50万円ぐらいの商品を今回作って販売しました。6件ぐらいご制約をいただいて、ちょうど300万っていう売り上げに。そうですね。この時って個別相談数とかって何件ぐらい来て、何件のうち6件っていう感じでしょうか。今回プレゼントを一緒に考えてくださって、そこからだいたい30人ぐらいですかね、公式 LINE に登録がありまして、20人ぐらいですかね、体験セッションを来てくださった方の7件の制約っていう感じでしたかね。制約率別的に言うと30人登録あって20人個別来て7件制約ということなので、約 30% ぐらいの感じですね、はい、50万前後の商品に関して 30% 制約率ってかなりいいというか素晴らしいと思います。ちょっとマニアックな話になるんですけど、商品提案の時の営業のプレゼン資料とかって結構作り込まれてますか。そうですね、プレゼン資料を作り直しました、うちの学科でも結構プレゼン資料の作り方とかのマニュアル動画とかあったりするんですけども、ここを結構作ったりとか、あとオファーの部分を結構重点的に変えていただくだけでも制約率結構変わったりとかするので、この辺も結構しっかりされていてっていうところですね。型があったっていうのはすごくありがたいですね。自分で考えなくてもよかったというか、そこを参考にして作り込んでいくっていうことを徹底しましたね、うん、ありがとうございます。最後2つなんですけど、入学して良かったこと改めてにはなりますけど、もしあれば教えていただけたらと思うんですが、インスタでどういう風にしたら伸びるかとか集客できるかっていうことが分からなかったので、ステップをしっかり見せてもらって、これをやったらいいよっていうのを順序立てて教えてくださったので、無駄な時間が省けたなっていう風にずっと瞑想してたので、どこか取り組んでいいか分かんないみたいなとこがあったので、そういう方多分すごく多いと思うんですけど、そこがすごく大きなポイントだったかなっていう風に思ってます。僕もよく電車とか結構例えたりするんですけど、大阪から東京まで行くときにテンプレートとか型があれば新幹線に乗ってビューンって行けるけども、それがない状態で我流だと本当に大阪から東京まで歩いていかないといけないっていうね、時間がすごいかかっちゃうから新幹線に乗ろうよねっていう。高額投資しても時間が短縮できて成果が出るんだったら、その方がいろんなことを楽しめるっていうか経験できるっていうか、なのですごい投資するって大事だなっていうことを改めて実感しました。ありがとうございます。では最後ですね、この動画見てられる方でご入学をですね弊社学科に検討されている方もいると思うんですけど、そういった方に向けても何か一言メッセージがあればねいただけたらと思うんですが、迷ったらすぐに行動するというか、ピンときたらやってみるってすごい大事だと思うので、チャレンジするって大事だなって思います。僕も結構直感でコンサルとかよく決めるタイプなんですけど、何も考えずにっていうよりは、実はこのピンとくる直感って自分にとってこのコンサル必要かもとかやった方がいいかもって思うからこそ迷うわけであって、それは後からでもやっぱりちょっと時間がお金があっていってね、いろいろやっぱり考えてしまって、本当はそれをやったらバンと伸びたはずなんだけども、結局一歩踏み出せずに決断できずに終わってしまうってこともあると思うんですけど、最初にピンときた直感が僕もすごい正しかったことが多かったりするので、全部ってわけじゃないんですけど、そういった直感っていうのをね結構大切にしていただくっていうのは僕もね結構大事なんじゃないかなとは思います。ですね。柿田野さんのインスタとかずっと見させていただいてのもっと早くまさに入学すればよかったなっていうこと、今になってやっぱり成果が出てすごい感じています。 ありがとうございます。そう言っていただけて、では最後ですね、概要欄の方から LINE 登録で溝口さんからプレゼントがございますということで、実際溝口さん自身の LINE 配信もとても上手なので、参考のためにも皆さん登録していただければと思うんですけども、今回こちらの概要欄から LINE 登録いただくとどんなプレゼントがもらえるかご説明いただいてもよろしいでしょうか。はい、今ですね私星読みをしてるんですけれども、そこから皆さんの才能を探って、才能診断っていうのを30分無料でさせていただいてて、ちょっといっぱいになっちゃったら案内できなくなるかと思うんですけれども、ご登録いただいた方はプレゼントとして才能診断30分間すごいですね。そうですね、ということで、はい、こちらもぜひ、ね、皆さん受け取ってみていただければと思いますので、ということで溝口さん本日さんお時間いただき本当にありがとうございました。ありがとうございました。今回も動画最後までご視聴いただきありがとうございました。僕の LINE では SNS 合計1000アカウント以上プロデュースして判明した月100に集客していくための今最も反応出る SNS マーケティングのノウハウをまとめたこちらの豪華8大特典プレゼントを今だけお渡しています。
つずつ解説していきます。まず1つ目、 LINE×Instagram 超集客を完全講義マニュアル動画2本分、こちらにプレゼンしています。2つ目、月1000万売れる SNS 集客改善ポイントをまとめた徹底解説講義動画。3つ目、僕自身 TikTok たった3日で1000フォロワー、公開2000フォロワー達成した文字だけでバズるショート動画集客完全講義マニュアル、こちらにプレゼンしております。4つ目、僕自身が5ヶ月でインスタ1万フォロワー達成したインスタストーリーズ&リール集客講義動画、こちらもプレゼンします。5つ目、たった3ヶ月で5000フォロワー増やすためのインスタグラム集客の教科書という電子書籍。そして6つ目、一番優しい LINE でステップメール集客術という電子書籍、こちらもプレゼントしています。7つ目、たった5ヶ月でインスタ1万フォロワー増えたインスタインサイトの徹底分析解説動画。最後8つ目、毎月100人新規集客できる LINE×Insta 超集客法ワンデーズーム無料勉強会のプレミアムチケット、参加費通常1万円かかるところというのが無料でね参加できる、そういったプレミアムチケットになってますので、こちらの豪華8大特典ですね、ぜひ概要欄から LINE 登録いただいてプレゼントゲットしていただければと思います。弊社ですね、先ほどもお伝えした通り自宅で受けられるワンデーズーム無料勉強会という無料セミナーやってます。こちらに関しては常に最新のインスタを使ったノウハウであったりとか、 LINE 公式アカウントに見込みのお客様を集客していくための方法だったり、少ないリスト数でより大きな売り上げを上げていくための業界トップクラスのノウハウを凝縮した無料勉強会をご案内させていただいておりますので、今すぐね申し込みたい方も下の概要欄から LINE 登録いただいて、カタカナでズームセミナーと7文字でメッセージ送っていただければセミナーの参加日程届きますので、お好きな日程を選んでいただいてご参加いただけたらなというふうに思います。今回も動画最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。